これ以上可愛い人この世にいるのかと思うけど本当かな、だったらまずい。子犬のと声さえも劇的に聞こえてしまうのは魔法にかけられたんだ、もう逃げられないだろう。指と指が触れ合うだけでビリビリしびれてる。きっとものすごく好きなこと気づいてしまったよ。誰にも言えねえ。海辺のウィン黒い髪揺れてその隙間から見つめられ、こうなったらもう全部受け止めよう。ありえないと言いながらいつかこうなる日が来ますようにと強く願っていたんだ。人のせいにはできないだろう。離さない話したくないよ。世界に何もいらない。恥ずかしいことだらけが目に響いているけど誰にも言えない。浮き上がるめまいもする息が切れる。なんとかして雷の匂いがして雲が動き出す。どんなことが起きたって不思議じゃないよ。この